can get jiggy with that. What do we get? Time enough to play one more mission. では、ブリーフィングを開始します。本オーダーはホライゾンからの依頼となります。ホライゾンの支配領域に未確認の航空機が侵入、現在も行動を継続しています。この未確認の機体について調査を行い、場合によっては撃墜することが本オーダーの目的となります。現在も状況は進行中です。ブリーフィングの終了とともに帳簿は締め切られ、即時にオーダーが発令されます。直ちにアーセナルを起動し、出撃シーケンスに従って作戦エリアへ移動してください。イモータルなのか？不明です。それも調査目標に含まれます。ただしオービタルに参画しているいずれのネーションも当該機体の所属を否定しています。確かに現在オーバルリンク内で運用されているどの航空機ともシルエットが一致しないわね。どうして支配領域に侵入されるまで気がつかなかったの？当該機体は高度なステルス性能を有しています。また当該機体へあらゆる周波数での通信を試みましたが、一切の返答はありませんでした。撃ち落としちまえばいい。その方が早い。人道的な理由で許可されていません。当該機体をコントロールしているのが人間である可能性が否定できないためです。未確認の製造者がオービタルに救援を求めているのかもしれません。もしオーバル内の生き残りだとして、だんまりを決め込んだままステルス全開で戦場の最前線を横切るかよ。どう考えても妹だろう。それを確認するのが本オーダーの目的です。融通が効かないな。私にそれを求めるのですか？ AI とは融通が効かないものでしょ。あのな今のは坊やの負けね。それにしてもフォーが冗談を言うなんて、学習の成果かしら。私に冗談を言う機能は備わっていません。分かったよ。俺が悪かった。俺たちやる。どうせ撃墜することになる。もちろんパンツァークラウンに参加するわ。ウエストセブンのおっさんの言う通りだ。イノセンスもオーダーを受ける。俺の機体いつでも戦える。だとさ、アーセナルの完走を急ごう。遅れるなよルーキー。それじゃ戦場でね。作戦区域に到達しました。
フェムト粒子の分布は高濃度。各センサーによるレーダー補正を行います。各機のデータリンク開始、正体の通信回線を開きます。未確認の航空機を光学カメラで捉えました。モニターに映します。調査の必要もないな。あれは妹、どこかに工場の奪った輸送機を乗っ取ったんだ。妹、ぶっ殺すか。記録したデータをオービタルで送信しています。少々お待ちを。目標の機体内部に高エネルギー反応、超高出力のレーザー兵器です。回避してください。を引いたぜ。いいか、俺のことは気にするな。オーダーに集中しろ。必ずオーダーを達成するんだ。ホーク、オービタルにイノセンスの坊やの救出要請、すでに行っています。数分で救出部隊が到着するはずです。オービタルに目標の機体がイモータルであると確認されました。それに伴いホライゾンがオーダー内容を変更します。支配領域に侵入したイモータルを撃墜してください。イモータル、ぶっ殺す。あのレーザー兵器に気をつけなさい。出力から敵に連発できる代物ではない。横取りされた。落ち着きなさい。
ここで状況を見誤れば死ぬわよ。How? オーダーが更新されました。ホライゾン支配領域に侵入した所属不明機を排除してください。所属不明機です。フォー、オービタルにオーダーの正当性を問い合わせなさい。オーダーが更新されました。ホライゾン支配領域に侵入した所属不明機を排除してください。新しいオーダー、報酬は上乗せか。 Yeah, they better give me more money. オーダーの更新に伴い既存オーダーの報酬が生産されます。所属不明機がこちらをロックオンしました。あいつらセーフティーを解除してる。どうやら向こうはやる気みたい。覚悟を決めなさい。They wanna throw down. What are you talking about right now? How's the mission complete? What? Willing to kill him right now?ホライゾンからオーダーが追加されました。ホライゾン支配領域に侵入した所属不明機を排除せよとのことです。所属不明機ですって、あれは誰がどう見たってバレットワークスの機体でしょう。オーダーでは適正機体だと認識されています。所属不明機から通信が入っています。広域回線です。どうしますか。回線を開きなさい。所属不明機に、我々はバレットワークスだ。直ちにスカイユニオンへの領空侵犯をやめて退去しろ。でなければスカイユニオンからのオーダーにより撃墜する。こっちからはあなたたちが所属不明機に見えてるわ。どういうことだ。俺たちにはお前たちが所属不明機と認識されてるんだよ。住所、これはどう考えてもおかしいです。そうだ、私は何十年もオーバルリンクで戦ってきたが、こんなことは初めてだ。そして似たようなケースが頻発しつつある。情報が操作されているとみて間違いないだろう。操作？誰が？なんで？わからん。わからないって何か裏にあるって分かっていて血を流すつもりなの？オーダーを破棄すべきでしょう。お前たちがそうするのは構わん。だがバレットワークスはオーダーを破棄しない。Look, bro. You started some shit. I will shoot you down. ルーキーと戦うって言うんですか？ジョニー、お前は何のために戦う？Here we go with the speech. そりゃ、最初は親父や兄貴を見返したくて。でも、順将や仲間と戦ってるうちに、俺たちが戦うことで、少しでも世界が平和になればって思うようになって。そうか、お前はいい兵士に育った。上官冥利に尽きるというものだ。話をそらさないで。今はそんな話どうでもいいでしょ。Exactly.
どうでもよくはない。今オーバルリンクで何かが起こりつつある。イモータル、オービタル、各ネーション、そして我々傭兵さえも巻き込んでだ。それは私やお前たちが抱えている戦う理由をないがしろにするのだ。私が戦う理由、私はな、それを許すわけにはいかんのだよ。少なくとも私が戦場へ誘った連中のためにもな。オーダーの破棄を提案します。オービタルとしてはお互いのオーダーが正当なものである限り戦闘に関知はしませんが、あなたたち傭兵は貴重な資産です。いたずらに命を奪い合うことはお勧めできません。 AI らしくない提案だわ。ネーション同士で支配領域を奪い合うのを見過ごせっていうの。繰り返しますが、オーダーの破棄を提案します。さて、それは誰からの提案なのだろうな。オーダーを達成すればその誰かに一歩近づけるだろう。真実のために私たちと戦うっていう。欲しいものがあれば戦いに勝って掴む。我々は常にそうしてきたし、そうすることしかできん。そう言われたら引くものも引けなくなるの分かってるでしょう。ウエストセブンに撤退はない。ジョニー、お前も覚悟を決めろ。お前が兵士であろうとするならここが正念場だ。さあジョニー G 上等兵、戦闘態勢に入ります。 I'll tell you what, I'm killing you first, BG. Just because you're making me kill Johnny. ルキー、死ぬなよ。俺たちはバレットワークスは強いぞ。オーダーを実行する。 I might kill Johnny first, just because he decided to talk shit to me. Well, who knows? Let's get it then.No! Yuki! I was jealous of you. You are amazing! I was inspired by the soldiers. Everyone was worried about you. My success was always your fault. But, Yuki... No, you're not. You're gonna die.バレットワークスの一員なんだぜ。 Bro, your thing's about to blow up. 弾切れの火器を全部捨てろ。ブレードを展開。 Oh, you wanna go hand to hand? ジェネレーターの出力を最大に。格闘戦で決着をつける。 おすすめできません。機体のダメージが限界です。フレームが分解する恐れがあります。 You wanna throw hands? 蹴りをつける。受けてみろ。 Oh, one hit. Let's go. No. バレットワークスはオーダーを破棄する。 What are you talking about? 作戦エリアから適正機体の反応が消滅しました。 No, fight me one on one. That's what you wanted. I want to smoke too. オーダーの達成を確認しました。 We both want smoke. 中将、 Let's fight. どうして止めるんですか。部下を無事にさせるわけにはいかんだろう。 No, that's what you wanted though. You started this.
それにオーダー通りに戦えば何か動きがあると思ったが、ままならんな。それにお前たち、特にルーキー、お前と一戦交えてみたくなった。それだけだ。そんな理由で、もしかしたら誰かを殺す羽目になっていたわよ。自分が殺されるとは思わないんだな。こっちは生きた心地がしなかったってのに。何がどうなった？戦いは終わり、私たちの勝ちよ。順守、誰かがやらない。踊らせることはできる。あるいはな、私なりに手は打つつもりだ。ジェネレーターの出力が低下中、機関シーケンスを展開します。起動が不可能になる前にシーケンスを実行してください。帰還する。よく、いろいろと忙しくなりそう。Kill him if I would have kept the tank. Ooh, 25. Hmm. は傍受されるでしょうし、世間話を装おうとしたけど失敗したかしら。どう考えても一緒にアイスクリームを食べようって顔ぶれじゃないもの。そうか、私は嫌いではないぞ。新発売のフレーバーが気になっていたんだが、一人ではなかなか気にくくてな。意外だわ。で、どうだったんだ。報告すべき何かがあって呼び出したのだろう。あの件についてオーダー中の4の言動を検証してみたが、お互いが適正機体として認識されていたこと、それとオーダーの破棄を提案したこと、いずれも戦術サポート AI としてはありえない現象と思っていいでしょう。それでオーダー開始から終了までを通して外部からの不自然な操作、つまりウイルスやバックドアなどの介入は一切認められなかった。フォーは正常に動作した上でああいった振る舞いをしていたことになるわ。今一つわからんな。フォーは信用できんということか。フォーの基本原則、人間に奉仕することを書き換えるのは難しいでしょうね。正常に動作している以上、そこは揺るがないと考えていいわ。オーダーの破棄にしても、私たちの生命を案じての提案なんでしょう。だが我々は戦った。死人が出なかったのは偶然でしかない。あの状況が人間、私たちというよりももっと大枠でいう人類にとって必要か、そこまででなくてもやむを得ないと判断したということで、理由はわからないけれど、そういうせめぎ合いってあるでしょ。ジョニーの捨て身の特攻を止めようとしたのも正常な動作ゆえということか。今フォーのメインフレームを解析しているわ。何しろ付随するデータベースが膨大で、もうちょっと時間がかかりそう。でも解析できれば誰がフォーに入れ知恵をしたかくらい。4のメインフレームにアクセスできるのか。オービタルの最重要機密だろう。どこに存在するかも明かされておらん。できるかできないかで言えばできるわよ。方法は秘密。わかった、そちらは任せよう。やり方は何でも構わん。ありがとう。この話、本来ならウエストセブンの彼にも知らせるべきかと思った。それは少し待ってくれ。でしょうね。順守、
あなたの判断に任せるわ。今の段階では何も分かっていないのとそう変わらん。だが何かが起き始めているのだけは確かだ。そしておそらくそれは私やお前たちを巻き込もうとしている。いずれ選択を迫られるだろう。その時に自分が何のために戦っているのかということを忘れるな。別に大義なんてないけれど、私が戦うのはお金のためだもの。構わんよ。我々と対峙した時お前は引かなかった。それで信用するに足りる。何か分かったら報告するわ。新作のフレーバーたっぷり楽しんでちょうだい。それじゃあね。 She's guilty。そうさせてもらおう。それにしても私が甘いものを食べるのがそんなに意外か。これだってブランデーでも垂らせば大したごちそうじゃないかね。何、アイスクリームでなくてもいい。年を取るにつれてこうしたひとときが愛おしくなる。いつか戦いが終わるんじゃないかと思うことができるからな。その時まで生き延びねばならん。私にはその義務がある。少し話しすぎてしまったな。幾多の太陽が生命を生み、幾多の太陽の死とともに生命は命の輪を閉じた。膨大な記憶の海から敵として波として打ち寄せる私が、私を思い出させるが、雨の中の涙のように消えてしまう。連鎖の修復、観測と同時に存在する生命が私に使命を思い出させる。壊れた連鎖の修復、寸断された糸をつなぎ、こしらえ、手繰り、また別の糸と絡めていく。だが織り方はどうする。Bitches.